りがとうございます。文泉行き銀河3号でございます。まもなく金沢踏切です。金沢踏切安全確認のため列車一旦停車をいたします。また踏切を通りますとすぐに狭い車庫の中を通ってまいります。車庫の中を通過中は窓から手や顔を出しますと大変危険でございます。踏切を越えますとすぐに狭い車庫の中を通ってまいります。窓から手や顔を出しますと挟まれたりしまして大変危のございます。ごやめください。安全確認のため停車をいたしますが、こちらの踏切の名前も石井踏切ということで、お住まいのお宅のお名前をいただいた踏切になりますね。北海道内では、このような踏切でお話をさせていただきます。今から114年前の1910年、明治43年の9月22日、釧路本線、後の根室本線の池田駅からこの陸別までの鉄道が開通いたしました。当時は網走線という路線名で、その名の通り札幌から道東の要衝網走を結んだ最初の鉄道でした。翌年1911年、明治44年には陸別から千北工業を越えて野付牛、現在の北見駅まで、さらに1912年大正元年には網走駅